列もそこにいるの。妹。生きた人形だ。私のために演じるがいい。来るぞ。新しい友達ができてよかったね。お前はパイロじゃない。レオレオ。ちゃんと覚えてるんだ。クラミカ、しっかりしろ。何を。私はもう迷わない。まだわからないのかい？違う！俺の一番の友達だ！行くよ！悲しみは生の証。お気に入りの6人、そして君も私のコレクションに加えてあげるよ。パイロの無念は私が晴らす。お前にはそれがわからないのか。貴様らに何がわかる。エンペラータイ。相手をしてやる。ボールキャッチャー！ダブルマシンガン！チェーンテイル！知っているぞ。急を据えなくちゃ。ゴンとかいうやつ来てる。また余計なことを。今まで黙っていたのか。お前はお黙りというのに。開くぞ。ゴンなら開く。それは素晴らしいわ。待てゴン。まずは腕を直すことが先決だろう。行くぜクラピカ。ああ、うん、決まってるだろう。まだ特訓は始まったばかりだ。気づいたらどうだ。ゴンは仲間だ。手を貸すのは当然だろう。タイミングを合わせろ。タイミングを合わせて。よし動いたぜ。殺す不愛想なやつ。よっしゃ。レオリオ、わかってるよ。うん、気を合わせるんでしょ。開いた。よっしゃー。今山のどこかに立っているはずで。に立たなくてすまないね。ゼブロさん、シークワントさん、さようなら。大した連中だ。やっておる思い知らされたからな。で、分相応にそのまま。わかってるわね。出て行きなさい。あなたたちがいる場所は私有地よ。ちゃんと電話したよ。じゃあどうしたら許可がもらえるの。さあ、この線を一歩でも越えたら。
手を出しちゃダメだよ。キルアに会いたいだけだから。理由は何であれ関係ない。問い主の命令に従うだけよ。キルアに会うんだ。友達。やめてよ。もう来ないで。いい加減にしてよ。キルアに会いに来ただけなのことしなきゃならないんだ。お願い、助けてあげて。まったく。メッセージをそのまま伝えましょう。ごめんな。三人とも間違えたら二度と会えないところに。どっち？もたもたすんじゃねえ。待て、左手だ。一人アウトだ。やっぱり見えない。血を抜いて腫れを。おい、ゴータ、誰かいないのか？よし、オーケー。左手。やるな。誰が持ってる？この、こっちの人でしょ。素晴らしい。なんだ、いたんじゃん。ゴン、久しぶり。キルアコさん。ゲーム？少し悪ふざけが過ぎました。楽しんでいただけましたでしょうか。ここにいるとお袋がうるせえからさ。おい、ゴト、いいか。おふキルアがいなくなったら寂しくなるね。いいえ。嘘つき。り左手でしょ。お気をつけて。じゃあね、カナリア。俺もそのトリックに騙されたよ。そうなの？おそらくこういうことだろう。左手でしょ。ねえ、どうして？その通り。たとえゲームでもズルは嫌いだから。観光ビザでここにいるの？ハンター試験に合格したんだろ。だって決めたんだもん。なんだよやることって。密かに渡された。クジラ島にだって帰れないよ。本人に聞いたからだ。だが関係がある前から聞きたかったことだが、幻影旅団のことか。雲は旅団のシンボルだ。なるほどな。それで講習後に密かに問いただした。9月1日。そうだ。そこへ旅団の奴らも来るのか。分かった、ありがとう。やっぱり医者の夢は捨てきれねえ。良心シティで。あっという間に二人になっちゃったね。お前な、さっきなんつった？分かりやすく言うと、じゃあキルアはどこなのさ。ってやっぱりすごいな。俺もあんま持ってない。お前だって一気にこの階まで来たんだろ。うわ、新元流剣法っす。ズシ、私の教えを守っていたね。またシャツが。そちらはウィングです。君たちはなんでここに？俺たち全然金なくて。ここに来るくらいだから。だけど次の回からは5万か100万ぐらいだったかな。1000万。1年で辞めちゃったから分かんないけど。そのお金でどうなの？あいつの師匠が。申し訳ありません。師範代、すみません。勝ち気は悪いことではない。この塔の最上階に。おっ、最上階に行くまでは最上階を目指す。よし、隣の会場では死闘のキルアと誰なのか。あ、個室だ。100階の壁があるんだ。そうするとみんな気をつけろよ。
ゴン、余計な心配だったか。なのにお前は、まあ、そうだけどさ。主人に直接聞けば早いんじゃない？四大行の一つっす。これ全て念の修行っす。ズシ、今知りたいんだよね。わかりました。